ここはお隣橋という橋だそうですが、ここは東京押上、東京スカイツリーの真下、東京空町、東京スカイツリータウンのあたりにいます。すごい金箔が来てですね。ということで今から押上駅へ行きたいと思います。地下鉄です。地下鉄の、浅草線に乗りましょうか。今回は僕がおすすめする東京都の好きな発車メロディーというのをお教えしましょう。ということで来ました、半蔵門線、そして東武スカイツリーの浅草線と東京メトロの各線の線、ロッド A 地下鉄、それからですね、京成電鉄が乗っている駅です、押上スカイツリー駅。ここからとある駅に向かうんですが、その駅皆さんも想像してみてください。押上駅に最初に乗るのは浅草線です。さて押上から乗っていきます。押上から浅草線方面に乗っていきましょう。京成線と直通しているため、このように京成電鉄の車両がやってきます。これに乗って浅草線のどんな駅に行きましょうか。西馬込行きです。快速と書かれていますが、この電車は浅草線内と、浅草線内はそのまま各駅に止まりそうですね。さて西馬込駅です。まもなく押上駅を発車します。奥にもやってきましたが、あちらも京成電車の車両ですね。押上という駅には副駅名としてスカイツリー前という名前がついております。スカイツリーの目の前にある駅であることを示す分かりやすい案内ですね。半蔵門線もここでお乗り換えになります。では浅草線方面に乗り換えていきます。本庄吾妻橋という駅にやってきました。もちろんここではおりません。今回の目的は僕の大好きな初メロというのを聞きに行こうと思います。ちなみに今流れた発車メロディーのようなものは浅草線各駅で聞くことができます。次は浅草に停まります。東武鉄道やそれから都営銀座線ですね、東京メトロ銀座線ですがお乗り換えです。都営ではありません。浅草に停車。浅草、浅草寺が有名な場所ですね。ここも観光地として知られております。ラッシュメロディーがいいですね。やっぱりデレレン、発車メロディーが鳴り終わって扉が閉まって発車していきます。浅草を出ると次は蔵前という駅に止まりますね。蔵前、浅草橋、東日本橋、人形町、日本橋、宝町ですかね、東銀座、新橋、大門と止まっていきます。蔵前に到着です。都営大江戸線はお乗り換え。もう大江戸線結構好きですよ。最近JR 貨物とかが協力して、都営大江戸線の車両ですね、 JR の路線を使って、行使するというのを、見たことがありますが、実際に乗ってみたいものです。僕あれに乗ったことありませんよ。今日は何度もこの発車メロディーを聞くことになります。蔵前を出ました。全部各駅に止まるので面白くないですね。この駅はちょっと特殊でしたよ。次は浅草橋に止まります。 JR 線はお乗り換えです。浅草橋はもう台東区とかに入ってしまうのかな。有名な両国とかいうのもこの辺りだと思います。浅草橋です。さて降りようと思いますが、まだ降りません。さて何駅で降りるでしょうか。ここからそろそろ降りる駅に近づいていくのですが、どこで降りるのか皆さんも予想してみてください。もちろん乗り換えになりますから、面白い発車メロディーがある駅行くと言いましたが、そこはどこの駅かは皆さん準備というか考えておいてください。次は東日本橋に停まります。今日はちょっと僕滑舌があまり良くないようで、皆さんに聞き取りづらいような日本語を話してしまうかもしれません。東日本橋です。こう見てみると京成と都営浅草線、それから京急の方にも直通していますので、たくさんの直通先があることになります。東日本橋に到着。問屋街と書かれてありますね。東京はどこも有名なのでどこ行っても飽きないんですが、馬喰町のあたりもこの近く。もうこの発車メロディも飽きてきたでしょうか。まだまだ浅草線に乗っていきますよ。
東日本橋を出発しました。次は人形町という駅に停まります。人形町です。半蔵門線と日比谷線はお乗り換えです。個人的に半蔵門線は僕結構好きですよ。東急電車の、田園都市線と直通しているというのも僕の好きなポイントにもなります。東武もいいですね。人形町です。まだ降りません。何度も同じ発車メロディを聞いてると疲れるものですね。ここからいよいよ東京の都心、まあ、もう都心なんですけど、だいぶ繁華街というところに入ってきます。人形町を出ると次は日本橋という駅に停まります。日本橋は東京メトロ銀座線、それからですね、東京メトロ東西線のお乗り換えがあります。この辺りからは半蔵門線と交差して分かれてから日本橋に至ることになります。さて日本橋です。ではどこで降りるかと、先ほどもどこで降りようどこで降りようと言っていましたが、ついにここで降りることになります。日本橋で下車してみましょう。ちょっとフェイントをかけて降りないの面白いですね。さて降りました。ここで先ほど乗ってきたこちらの京成車かなともお分かりになります。これは浅草線の車両ですかね。出発していきます。先ほど浅草線とか言いましたが、これは立派な京成電鉄の車両です。はい、降りてしまいましたね。そう、ここは東京メトロ、東京メトロではなくて東映浅草線日本橋駅です。浅草線で、ね、大体7駅ぐらいですね。来ました。おー、すごい簡単だということで、羽田空港方面の電車に乗ってここまで来たわけですけど、ここからは、銀座線と東西線に乗り換えることができます。さて、どの方法でどこへ行くのでしょうか。銀座線と東西線どちらに乗るでしょうか。都営と東京メトロはまた違う会社ですから乗り換えることになります。こちらは東西線3番線4番線になります。日本橋駅、東西線は青のカラーが綺麗ですね。三鷹行きということで、これは JR 宇都宮線に直通する電車のようですね。遅延と書かれておりますよ。さてやってきました。こちらに乗っていきましょう。西船橋行き、千葉の方ですね。この電車は東西線の新しい車両、1番5000系って言うんでしょうかね。ワイドドアと呼ばれる、通常よりも間口が広いドアが特徴になっております。関西ではなかなか見ることができない、というか多分走ってないと思いますよ。これには乗りません。そう、反対側ではなく上、銀座線に乗ります。こちらが銀座線、東西線には乗らず銀座線の方へやってきました。もう銀座線の車両好きですよ。東京メトロ銀座線日本橋駅はこのように大阪環状線に例えると天満駅に似てますね。さて列車が間もなくやっていきます。全体的に黄色のボディをしたこの東京メトロ銀座線の車両、いかにも銀座と思わせるようなカラーリングの車両ですね。まあ僕は個人的に思っていますが、皆さんはどう思われるんでしょうか。こちらは渋谷行き、そう考えると渋谷っていう駅はいろんな乗り換えがあるんですねと考えます。そして先ほど銀座線に乗るとか言っていましたが、銀座線に乗ることはやめました。やっぱり銀座線はやめましょう。ここまで様々なフェイントをかけてきた鉄売りですが、銀座線に乗らず次は東西線か都営浅草線かどちらかになります。先ほど改札を抜けてきましたから、はい、ということで銀座線に乗ろうと思いましたが、乗らずにやっぱ東西線の気分なので東西線で行きます。さて、どこ東西線の気分だそうです。東西線行きましょう。さて東西線の気分とか言ってましたが、本当に東西線に乗るようです。今度は中野行き、
に乗っていきます。日本橋を出ると大手町と泊まってきます。こちらも大きなワイドドアが特徴の1万5000系。日本橋を出発して大手町、東京駅のあたりの場所を通過していくことになります。そこから千代田区に入りまして、竹橋、九段下、そこから飯田橋と、ずっと順番に止まっていくわけです。さて、一体鉄売くんはどこへ行くのでしょうか。半蔵門線、都営三田線、JR 線はお乗り換えです。東京メトロの自動放送はなかなか聞くことができませんので、関西の人間は。なかなか新鮮です。昔は関西の大阪環状線と同じ人が担当していたらしいんですが、つい最近変わったみたいです。さて、扉が閉まって大手町を発車。先ほどの日本橋から大手町の間で東京駅の下をくぐっていきました。大手町は東西線や他にも半蔵門線、いろんな駅が、いろんな列車路線がお乗り換えになります。次は竹橋に止まります。皇居の横を沿うように走りまして、竹橋と駅に停まります。さて、竹橋に到着いたします。竹橋は本当に皇居のすぐ横にあるような場所なんですけど、僕は皇居の中に入ったことはございません。ワイドドアはやっぱいつ見ても車内から見ても気持ち悪いぐらいに広いですね。さて、竹橋で降りるのかと思いきやまだ降りません。これしばらく乗りますよ。竹橋を出ると次は九段下に止まります。先ほどの都営浅草線とは違ってホームドアのある駅をずっと通っていくことがわかります。ホームドアがいっぱいあるということは、それだけこのように都内の一番栄えているようなところを走っているということがよくわかると思います。自動放送ちょっとうるさいですね。次は九段下です。都営新宿線や半蔵門線はお乗り換えということで、先ほど京都市営地下鉄で聞いたような、あの警笛を流しながら九段下に到着です。今回発車メロディを聞きに行く駅はどこの駅のでしょうか。九段下へ到着です。そして九段下でも降りません。この発車メロディーいいですね。東西線の九段下駅の発車メロディーいいものですが、ここでも終わりません。ホームドアが閉まって九段下駅を発車。九段下を出ると次は飯田橋に停まります。飯田橋はすごい大きな駅ですね。中央総武線の各駅停車線、中央線の快速線ですね、南北線、大江戸線、そして有楽町線で今乗っている東西線が乗り換えれるということです。もちろん中央線の各駅停車のみですから、あの快速線の方が走るのは止まりませんね。東京の地下には本当にいろんなものが通っているんですね。飯田橋に到着。ここでもまだ降りません。ドアが閉まって飯田橋を発車。ここからは東映大江戸線と並走する形となります。並走といっても窓からの景色はずっと真っ暗ですので、何も皆様にお見せすることができないのが残念です。次は神楽坂と駅に停まります。神楽坂です。出口は右側です。東映大江戸線と離れまして、神楽坂という乗り換えのない駅へ到着します。神楽坂まで来ると新宿区に入るのでしょうか。また素敵な発車メロディーが鳴っております。東西線、東京メトロ東西線は駅ごとによって多少異なるんでしょうかね。先ほどの浅草線は全く同じ発車メロディーでしたね。次は早稲田です。次は早稲田に止まります。早稲田というと早稲田大学で有名ですが、本当に早稲田駅の近くには早稲田大学のキャンパスが広がっておりますね。もちろん僕はそんなにところに行けるほど頭は良くないので、将来どこに行くかはよく分かりませんが、早稲田駅に到着です。大阪メトロでも大阪の御堂筋線が10両編成で走ってるぐらいで、他はそんな
長編成で走ってないですけど、この辺はもういっぱい走ってますよね。早稲田を出ると次は高田の馬場駅に停まります。 JR 線の山手線、西武新宿線、そして現在乗っている東西線が、乗り換えとなります。ということで何駅に行くかということですが、先ほど言ったようにいろんな駅で降りて乗り換えをしていこうと思ったのですが、時間の都合上最短ルートで行くこととなりました。今回の目的地はそう、ここ高田の馬場駅にしました。皆さんが降りてから僕も降りることとします。ちょっと出遅れました。東西線の新型車両、新しい車両ですね、1万5000系とこちらでお別れです。各駅停車は中野駅。ということで東京メトロ東西線高田馬場駅に到着。反対方面の列車もやってきます。この高田の馬場では乗り換えは西武新宿線、それから JR 山手線が乗り換えになりますが、さてどれに乗り換えてどこへ行くのでしょうかということになります。もう編集してる自分ではね、もう言っちゃえよって感じなんですけど、ここで僕はまだどこに行くんでしょうかとか言ってます。なかなか来ないな。この分のカットをしたいんですけども、せっかく電車が映るので動画にしておきます。これで尺も稼ぎますしね。さてこちらの車両は一風変わった車両、こちらも東西線の車両ですが、一つ古い形式の車両になります。何系っていうのかちょっとよくわかんないですけど、ということで乗り換えていきます。山手線と西武新宿線乗り換えます。上には西武の鉄道のニューレッドアローですかね、東急電車が走っております。ここは JR 山手線、西武新宿線、それから東京メトロ東西線の走る高田の馬場駅の前になっております。すげえ、あんな低いところに飛行機が走ってんだ。動画では小さく言いますが結構大きいですよあれ。ということで今回紹介するのはここ JR 山手線、それから京浜東北線の駅ですね、高田の馬場駅になります。こちらが今回僕の聴いてほしかった発車メロディーになります。関東に住んでる人ならわかるでしょう、どんな曲が発車メロディーにされているのか。先ほど動画で京浜東北線とか言いましたが、京浜東北線はこのところに走っていませんので、訂正してお詫び申し上げます。こちらが西武新宿線の線路になっておりまして、特急電車も各種出ております。もうネタバレとしてね、聞こえちゃってるんですけど、そう、ここ高田の馬場駅はですね、 JR 山手線の停車駅となっておりまして、京浜東北線はここを通過することになっております。そう、発車メロディー、ここは鉄腕アートの鉄腕治虫さんの名前から京浜東北線ではなく、あれですね、臨海線に乗っている方面の電車が、あっちとか走ってるんだ。さて今回はここの高田の馬場駅の発車ので一番線からね聞いてもらいたいなと思います。さっき思いっきり京浜東北線って言ったんですけど、臨海線の通過駅でした。大変申し訳ございません。アジサイの咲いた山手線、電子レンジと言われる E235 系電車、ここに発車メロディを流すスピーカーがあるんで、ここで聴いてみましょうか。まもなく2番線に新宿渋谷方面行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下げください。1番線から聴いていただこうと思ったんですが、2番線から聴いてみましょう。1番線の方がいいかな。ちょっとスピーカーから離れてますが、2番線の音声も聞いていただきましょう。これまた 235K です。
ということで本日はここ高田の馬場駅で発車メロディー聴いてみたという動画でした、今回の動画は主に発車メロディーがメインというよりも途中高田の馬場に行く、ルートというのを、見せるというあれもあったのでそれについても、今回のメインディッシュとは言ってもらったのでしょうかなと思います。ということで今回の動画は終わりです。ここ高田の馬場駅で終了します。さようなら。向こうには西武新宿線エストあのカラスです。ご視聴ありがとうございました。そして僕から皆様にお願いなんですけども、そろそろ毎日投稿厳しくなってきたんでもしかしたらちょっと動画が途切れることがもしかしたらですけどあるかもしれません。ご了承願います。重機量編集やっぱ長いですよね。ということで今回は編集してるあの裏の自分と、撮影してる時の僕の自分ですねの声がなんか同時に入ってしまって分かりにくかったんですけども、ここまでご視聴ありがとうございました。これから撮影してる時に無責任な発言をしないようにしようと思います。今日は何でか知らないけど景品と奥線と言ったり、編集してる時の僕もなんかカミカミでしたんで滑舌も悪かったんでちょっと直したいところでございますが、ここまでご視聴ありがとうございました。ではさようなら。